はい、皆様こんにちは。アスレティックトレーナー兼テニスコーチの須川です。皆様、テニスをしていると、いや、あなたのスイングはちょっとちっちゃいから、もっと大きくした方がいいよ。とか、逆もしっかりて、ちょっと大きすぎちゃうから、もう少しコンパクトにしたら、みたいな形でアドバイスをされた方多いんじゃないかなと思うんですけども、いかがですか？いわゆる正解にたどり着いていますか？いや、大きいすぎるよって言われても、じゃあどれだけ、どこをどうちっちゃくすればいいんだよとか、小さいって言われても、大きくする。いや、大きくするとなんか打ちづらいし、打点も合わせづらいし、もうなんだよみたいな形で悩まれてる方多いと思うんですよ。なので、今回は皆様にとっての適切なスイングの大きさ、これをどういうふうに考え、どうしたらそれができるようになるかっていうことをお示ししていきたいと思います。今回の動画を作るにあたってコメントを頂戴しまして、オープンスタンスでフォアハンドを打つ際に、ボールを打った後にそのままの勢いでジャンプしているように見えると。ジャンプをすることによって目線がブレてしまってミスが増えてしまうんじゃないか。これはいかがなものか。須川はどう考えるか。ということでコメントを頂戴したので、こちらの話を皮切りに、今回の皆様に対する適切なスイングサイズっていうのをお示ししていきたいと思います。オープンスタンスでジャンプして打つっていうことは、まあ、こういうことですよね。どう思われますか？これ皆様だったら。個人的にはありだと思います。しかし、条件っていうのがあると思って、で、この条件を話すことによって、皆様の適切なスイングサイズっていうのが導き出されるなと思うんですけども、どんな選手、レベル、年齢、関係なく、スイングをすることによって起こっていることは、入力と出力っていうことなんですね。それはちょっと難しいんですけども。入力はテイクバックですね。力を入れましょうということでやります。一方、出力は、出していくと。スイングをしていくときのことを出力って言いますね。これのバランスなんですよ。まずは今、スイングを大きくしようと考えている方々にお届けしたいんですけども、ボールに置き換えて遠投してくれと。とにかく遠くに投げてくれってお願いしたら、多くの方が取る行動っていうのは、おそらく助走だと思うんですよ。助走しますよね。助走した方が物理的にここに大きいパワーが乗っかるので、より遠くに飛ばせると。ジャンプもそうですよね。走り幅跳び。その場でピャーンと飛ぶより助走をつけた方がより遠くに飛べるじゃないですか。この入力を大きくすることによって出せるパワーが上がるので、テニス的に言うとテイクバックをより大きくしようっていうことになると思うんですよ。これは私全然正しいことだと思います。その通りだと思います。しかし、考えなければいけないことがあって、行き地っていう言葉があるんですけども、例えば先ほどの遠投の話。皆様が取ろうと思っている遠投の倍、助走をつけたら、ボール倍に飛びますか？倍とは言わずにしても、普通により飛びますか？走り幅跳びも、より助走をたくさんつけた方が、たくさん飛べますかっていうと、そうではないじゃないですか。要は、適切な入力の幅っていうのが必ず存在しているんですね。それは、打点から何センチ、例えばラケットを離せ、なんていうことは誰もわからないので、実験するしかないです。おそらくテイクバックを大きくしようと思っている方は3つの手段を取っているはずなんですよ。腕の動きか、ボディーターンか、下半身の屈伸運動。まあ、ここに捻点が入りますけども、この3つのどれか、もしくはいずれかを組み合わせて大きくしようとしていると思うんですが、それで球打ってください。この時に物理的な力、例えばもっとボールが速くなった。回転がよりかかるようになった。もしくはこれが私が一番力が入る場所だということが、このボールをより強く打つための皆様の適切なテイクバックのサイズとなります。ふむふむ、そうしたらもっと大きくしようって思うかもしれないんですが、同時に皆様の頭の片隅にこういうアイデア浮かんでませんか？いやいやいや、そんなんじゃコントロール効かなくなるよ。そうなんです。そうなんですよ。テニスの難しいことっていうのは、これに
たくさんパワーを与えればいいかっていうと、それはテニスの要素の半分なんですよね。それはより強いボールがいいですよ、速いボールが。でも入らなければ意味がない。要は正確性、コントロールっていう話が同時に存在している。この正確性、コントロールを重視すると何が起こるかっていうと、テニスのみならず、体を正確に使いたい時っていうのは、そのスピードを遅くし、その動きを小さくした方が、より細かい正確な動きっていうのが我々の体ってできるじゃないですか。なので、正確性を重んじたら、大きくすることっていうのは、真逆の発想になってしまうんです。なので、現場ではよくこれが起こるんですよ。A というコーチには、もっとスイングを大きくしろと言われたと。で、B というコーチには、もっとスイングを小さくしてくれと言われたと。さあ、私はどっちをすればいいんだって悩まれている方、これめっちゃ多いと思うんですよ。これはですね、このコーチたちのアドバイスが間違っているかっていうと、そうではなくて、目的が違うんですよ。もっとパワーを出してほしいって思ってるコーチは大きくしてくださいっていう風にアドバイスするだろうし、いやもっと性格的にさ、もっとコートに入れようよって思えば、それは小さくしてくれっていう風にコーチはアドバイスするはずなんですね。要は皆様が今何を目的にストローク練習をしているかでも、適切なテイクバックの幅が変わってくるんですね。パワーだけ考えればおそらく大きくした方がいいです。しかし、行き地は考えてくださいと。大きくしすぎることによってパワーロスが生まれるので、その幅の範囲内であれば大きくして大丈夫です。しかし、パワーが出るけどコントロールが効かない場合は、スイングをコンパクトにしていかなきゃいけないっていうことになるので、皆様の目的によってその手段が変わるっていうことだけは必ず踏まえておいてください。より悩ませちゃっていいですか？例えば今の話だと、大きくするかちっちゃくするかみたいな二択じゃないですか。でもテニスってもっと複雑で、例えばここまで大きくすると間に合いませんって言ったら、すぐにちっちゃくするかっていうと、そうでもなくて、例えば筋収縮スピードって言うんですけども、パンチあるじゃないですか。でこれプロのボクサーが打つパンチと僕が打つパンチって全然スピード違うじゃないですか。要はこの動きに対して筋肉が動くスピードが、当然ですけどボクサーの選手の方がめちゃくちゃ速いのでパンチ速度が速い。でもスタートの位置点は一緒じゃないですか。要はこれをテニスに置き換えると、同じテイクバックの幅でも筋収縮スピードが速い人、もしくはトレーニングによって速くできた人っていうのは、大きくたって間に合うわけですよね。なので、ここで間に合わないからちっちゃくしろではなくて、いや、トレーニングして筋収縮スピード上げようよ、瞬発性上げようよっていう選択肢も出てくるだろうし、もう僕これ足決めてますけど、その前にですね、フットワークというものが存在してますよね。で、テイクバックが大きいから間に合わないではなくて、だったらポジションに入るスピードをもっと速くしていけば間に合うじゃないかっていう考え方もあるし、いやいやいやとスプリットステップしますよね。相手見て判断してますよね。これは遅い方、遅れますよね。だったらテイクバックをちっちゃくすることが仕事ではなくて、もっと判断スピード上げようよっていうことにもつながるので、テーマとしてはスイングの大きい小さいなんですけども、皆様がもっとこうしたいっていう時に、スイングの大小だけで物事を決めると、これまたちょっと選択肢を狭めることになるので、しっかりとコーチと相談をして、皆様がやりたいテニスに対して、今の課題点が本当にテイクバックの大小だけなんですか？予備動作、準備動作、フットワーク、判断、スピード、反応、スプリットステップ、その他諸々含めて、ここに間に合わせるようにするっていうのが一番いいと思います。やっぱり理想は最大パワーで一番いいコントロール性を両立させることなので、僕は諦めるよりもトライしていく方向に進めた方がいいと思います。コメントの返答になるんですけども、今までは入力、テイクバックからの話だったんですけども、ジャンプをするっていうのはスイングをするとき、要は出力のときなんですが、考え方は全く一緒です。なぜジャンプをするかというと、よりパワーを出したいからやっていると僕は考えるので、ぐっとテイクバックしたら重心下げてますよね、多かれ少なかれ。これを最大化させようと思ったら、上がっていって、かつジャンプをした方が、よりこの屈伸のパワーっていうのは享受できるんですね。しかしコメントでもご懸念があったように、いやいやいや、ジャンプをしちゃえばブレやすいんじゃないか、要はここをどう考えるかなんですよ。パワーと正確性ですよね。
なので、ジャンプをし続けたいのであれば、そこに正確性の割合がちゃんとあるならいいですよって僕は思います。なので冒頭ありだと思いますって言ったんですよ。しかし明らかにジャンプをしている時の方がミスが多いのであれば、この正確性考えなきゃいけないんですね。で、この時も選択肢があって、ミスが多いからやめなさいっていうのは簡単なんですけども、やり続けたらできる可能性も当然あるので、これも選手、コーチがどう考えるかになります。で、今のは指導法ですけど、今度はフィジカル的な観点から話をしたいんですけども、このジャンプというのが先ほどの助走の話と一緒で、パワーロスになっていないかっていうのは必ず判断した方がいいと思います。要は、ジャンプをして打った時の方がよりこのボールが速いとか、スピンがかかっていないんだとしたら、このジャンプという動作は物理的なパワーになっていなくて、ただただ動作を難しくしていたりとか、あと体力も使いますよね。だったら、そのままジャンプまではいかない屈伸運動で打った方がパワーが一緒だったらいいでしょっていうふうなことも言えると思うんですね。これはすいません、ちょっと見ていないので何とも言えないんですが、体の構造上としては必ずジャンプをした方がパワーが出るかっていうと、そうではないと思います。なので考え方としてはジャンプをすること、それがパワー化しているならやってみようと。しかし正確性に欠けるかもしれないから、ここは練習しようねと。ジャンプをすること、これがパワー化していない、ジャンプをしなくても同じ出力しか出ないのであれば、僕は正確性を重んじるために、あえてジャンプはしないで、ジャンプをしているってことは癖になると思うので、ここを改善していくドリル、練習、アドバイス、トレーニングをした方がいいと思います。はい、皆様、いかがでしたでしょうか？今回は皆様の適切なスイングのサイズ感、こちらについてお話をさせていただきました。物理的なことを言うと、どれだけの入力と出力幅を出すと、皆様に対しての一番大きいパワーが出せるかっていう力の話と、しかし大きくすれば代償として正確性が落ちてしまう可能性があるので、常にこの掛け算として物事を考えていってほしいと思います。しかしあくまで今のはちょっとアカデミック的な考え方なので、テニスっていうそのものを考えると、すべてのボールに対して100というパワーを出そうと思っているか、全部のボールをフルスイング、フルパワーでやろうと思っているかっていうと、おそらくそうじゃない方がほとんどだと思うんですよ。だからテニスには配球とか緩急っていう言葉が存在して、意図的にボールのスピードだったり回転数を上げたり下げたりして、相手にいかに自分を攻略されないかっていうことをやっているわけじゃないですか。これがテニスの僕は醍醐味だと思っているんですね。他方でボールの威力だったりスピードが高ければ有利であることは間違いないので、それをスイング動作を考えることによってより大きなパワーを出そうとする取り組みは個人的にはした方がいいと思います。より大きなパワーを出そうということを目標に置いたら、途中でお話しした、もっとじゃあ判断スピード速くしなきゃいけないよね。スプリットステップやんなきゃいけないよね。フットワーク、スイングモーション、もっと速くしなきゃいけないよね。っていうことにつながっていくと思うので、それはすなわち皆様のテニスのレベルをもっともっと上げていこうよっていうポジティブな発想になると思うので、個人的には今あるテニス技術を維持しようっていうお考えもすごく素晴らしいと思うんですが、どこかでもっと上手くなっていこうみたいな、向上心みたいなのがあると、結局僕ね、それね、トレーニングにつながると思うんですよ。今の話は、今の皆様のフィジカルレベルで適切なサイズ感ってことになるんですけども、途中でお話しした筋収縮スピードとか、そのまま筋肉が体が強くなれば、今のスイングサイズよりより大きくだったりとか、ちっちゃくしてもよりパワーが出せたりとかって、どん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 していくと思うんですね。なので、今回はあえて皆様をそちらの方に誘導できないかなということで、こんな話をさせていただきました。どこかで体が結局基本で大事で、そこがないとできないんだな、みたいなところにたどり着いてもらえると、僕としてはそれが一番ありがたいなっていう感じです。ということで、今回も何が正解なんだということで、逆に皆様を悩ませる動画になってしまったんですが、また一つ一つの事例があればですね、このような形でお答えができると思いますので、もしよろしければまたコメントの方ください。ということで、また次の動画で会いましょう。さよなら。